皆さんこんばんは。金曜日の夜いかがお過ごしでいらっしゃいますでしょうか。どんな一週間をお過ごしでしたでしょうか。金曜深夜の座談会、江戸時代の音楽一中節、日本の音楽から日本文化まで、一中節宗家一中先生と語る心整う時間。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ライブはこんできてますか？ばんは。お願いしまはい、す。ありがとうございよろしくお願いします。ます。あ、ようこさんこんばんは。こんあ、ようこさんこばんは。んばんは。よろしくお文子さんも。願いします。はい。皆さんよろしくお願いします。あ、ひろみさん、よろしくお願いしまはい。す。では最初ですので、日中節の歴史から読ませていただきます。日中節は江戸浄瑠璃系三味線音楽の源流。初世都太夫一中は建安3年、1650年に京都妙福寺住職の次男として生まれ、当時京都で盛んだった様々な三味線音楽を次第に統一し、後には江戸にも進出して一中節を確立しました。江戸時代には一中節の稽古本のない家はないと言われるほど、一中節は一世を風靡し、江戸の町人の上流階級に愛好され楽しまれてきました。はい。はい。では、演奏会のご案内とご報告みたいなところから最初に行きたいと思いますけれども、水曜日ですね、行ってまいりました。愛宕神社での、はい。そうですね。これは、以前に送っていただいたものなんですけども、当日はちょっと、しとしとと雨が降ってしまいまして、これは小山さんに送っていただいたんですね。リハーサルの時の感じです。こういう室内でね、いたします。はい。とても、こちら側、ちょっとテントにしてあって、私たちの方はテントから見たって感じなんですけれども、とても本当に、雨は雨で、とても一節が響いてよかったです。はい。とても厳かな奉納式だったと思います。ありがとうございます。はい、やっぱり奉納っていうのは意義がありますよね。やらせていただいてよかったです。私個人的にもリール上げてますので、ちょっと少しだけですけども、ちょっと著作権とかいろいろあるかなと思ったので、漢字だけでも、もしよかったらリールをご覧ください。ここは、出世の階段の説明も先生がされてね、なんか面白かったですね。はいはい。先生、登られたことなかったんですか？そう、初めてちゃんと登りました。いつも車で行っちゃうから。すごいですね、あれ、相当急階段で。私、間違えて後ろから、車の道から上がってしまって、で、降りるだけでも降りようかと思ったけど、出世の階段降りるだけっていうのはとても縁起が悪いなと思って、やめました。いや、僕も上から一度降りてから、改めて登りました。やっぱりそうですか。降りるだけっていうのは、いや、確かに、あれは馬で登る階段じゃないですよね、やっぱりね。これですね。これもちょっとこっそり撮りましたけど、この下の真ん中の絵ですね。本当にこれ馬で登ったんです、出世の階段って言われる。そうですね。神殿にあるね、紀平九郎寛永三馬術という、有名だったんでしょうね。昔の人はよく言ってましたよね。寛永三馬術の一人。だから他に二人すごい馬術の名人がいたんでしょうけども。でも、後川神社はいい神社ですね。今や都会のど真ん中って感じですけど、当時は多分こう山になっていて、景色が良かったんでしょうね、きっと。やっぱり江戸の鎮護でね、だから、愛宕の紋章はここにもちょっとデザインされてるけど、本当に三つ葉青い徳川家。これですか。やっぱりそうなんですね。私も、そうだなと思ったんですよ。葵だなと思って。やっぱりそうなんです。なんか東京で一番高い神社っていうふうに書いてある。山がそうなんですね。そうですね。愛宕山がね、そう言いますよね。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい。じゃあ、これですね。先生が、今日もシンポジウムでお話しされていた。これね、ぜひ皆さんにおいでいただきたいと思ってます。やっぱり、いろんな、いつも言ってますけど、美術の方が皆さん知識がおありで、これ送っていただいたんですけど、これホームページからきっと撮ってくださったんだと思うんですけど、僕の写真、演奏してる昔の写真と、それから右側の
出光幸子館長と、真ん中、まあ、館内の風景で、あれ三曲合奏してるなんか勢いがあって、そして、ああ、これ、本お弟子さんが送ってくださったんですよ。それで、これは内藤先生、下の火曜日の、あ、はい。この3人で定番をするということうーで、なんかちょっん。とビジュアルのある、はい。フライヤーもできたらいいなと思うんですけど、まだちょっともう時間もないし、皆さんうん。にメールでお送りしているので、はい。ちょっとこう、ただはい。これを、まあ意義はね、やっぱり日本人のえーこういういいものしか残さない感性と、それからそういうさっきもちょっとシンポジウムで申し上げましたけど、こういうのを改めて考えてみるとですね、やはりその日本人の昔からの英知というもので、この芸術から感じていただきたいなと思って、それが日本人が本来持っていた人間としての心理を深く捉えることのできる最高の認識能力っていうのが、それがこの美術とか音楽の中に音楽から感じることができるので、それを感じていただいて、それでその日本人の本当の英知はこれからのやっぱり今の世界をいい方に導いていくんではないかな、みんながそれに臨めることがいい世界に導いていくんではないかなっていう、そういう思いがあって、これいろいろ考えている中で、まあ、リベラルアーツプログラムっていう形の一環として第1回として、だからそういう形でリベラルアーツプログラムと題した講演をいろいろこれから考えていこうと思っております。これ先生、この名品を画像で見ながら演奏を聞くっていうそうな企んです。画なんですか？本当は出光美術館に行って、その本物の作品の前でと思ったんですけど、それだとまあ作品も限られるし、場所もそうは入れないので、今回このあけぼのの場っていうのは、まあ、100人、定員100人ということでしておりますので、で画像で見せていただいた方が、鮮明に部分的に拡大したりなんかしてできると思いますので、オペラもね、オペラビューイングっていうメットのオペラビューイングっていうので見る方が本当に日本語の字幕も出るし、いろいろいろんなショットで見せてくれるんで、本当にメットに見に行くよりもよく鑑賞できる、まあ日本人は特にね、ネットには座席の後ろに字幕のあれがディスプレイがあるんですけど、今はもうまだ日本語はないんだと思うんですよね。イタリア語と英語とドイツ語があったのかな。それの翻訳は出るんですけども、日本語は多分出ないと思うので、やっぱりオペラビューイングっていうのがいいなと。それと同じようにこういうふうに、まあ、柿蓮さんだとね、近くに行って、見ていただいたり、なんか、ああいう空間を作っていただくことができるけど、大倉の宴会場だとやっぱりもったいないですよね、美術作品がね。だから画像の方が逆に。ちょっとあんまり広すぎるところだとこう入えないですよね。ちょっとね、そうですあんまりこう天ね。井高すぎてこうね、雰囲気でがね。遠くから見てもあんまりこう、かもしれないですね。はい。まして、持ってきてもらうわけにもなかなかいかないので、そのところを小山さんにいつも持ってきていただいてて、申し訳ないんだけど、なんかね、堺法悦が弾いてた三味線が出光美術館にあるなんかね、んだという、そんなお話ですなんかよね。そういうのがある。だからそれを、まあでもそれもここに持ってくる、大倉に持ってくるわけにいかないんですけど、いずれ僕何かね、機会があれば、ちょっと見せて、触らせていただきたいな。だから、出光さんと、大倉じゃないや、一中節はとても、ご縁が深いので、そういう形で今回ね、こういうことじゃあ、この実現。出光幸子先生のおじい様がうん。出光佐三さんにそうです。なりますよね。はい。ですよね。だから、佐はい。蔵の佐ですね、この幸子さんです。ああ、そうだ、すごい。お幸子って兄様でこういう字はしたっけ？珍しいですよね、幸子。そうですね。あれ、もう、一応されてるのはお兄様の方です
お兄様で、もうすぐ差が上のお兄つくんですか？様で、正道さん、正しい道あ、と差はつかない。じゃあ、3つは差はつかないんです。うんつかないです。長男もつかないんじゃないかな、その一番上の。ああ、なるほど。なるほど。ありがとうございます。よろしぜひ、後でFacebook の方に申し込みのところは載せておきます。お願いします。はい。もう6月9日ですもんね。はい。ですね。こちらはもしかしたらほぼ締め切り間近みたいな感そじでしたうですね。けれど、もうなんか定員をはるかにオーバーしちゃって、もうこれ以上ね、無そうみたい理だみたいなですね。感じで。まあ、ひろみさんも随分お客様呼んでくださったり、ああ、そうなんですね。実はサプライズでひろみさんにも踊っていただくということになってきちゃったみたいでね。どういうことになるんだろう。いやいや、本当にご迷惑これですけど、すごいででもすよね。お客様は喜ばれると思いますね。ガズモードで見た後、新気楽って本当にそうそうそう。すごい企だから、画ですよね。そういうあれにしてはね、破格にお値段、A コースだと安いですね。B コースは夜の本格的な宴会だけど、A コースっていうのはちょっと、なんていうのかな、離職パーティーみたいな感じのあれだそうですけど。でもこういうのはちょっといろいろ、どういう形になるか、わかりませんけども、まあ、新気楽という空間がやはりね、素晴らしいですからね。そこで何かいいことがこれからもうどんどんね、日本三大料亭でしたっけ？そうです、そうです。なんかあれですよね。この新気楽と、まあ、いつもね、僕が会やらせていただいている金田中さんと、それから蓬莱橋の吉兆。これが日本三大、蓬莱橋の吉兆っていうのは僕は聞いたことあるだけで行ったことないんですけども、嵐山の吉兆じゃないんですね。がそうなんだそうです。でもこれ戦前の建物が残ってるんですね、まだ。戦争で焼けなかったんですね。聖路加病院が近くにあるんで、空襲されなくて、新喜楽さんは、それが吉田康也さんの空間が残ってますここですね。ので。これが戦前なんですか1940年、そうです、そうです。45年が終戦ですからね。素晴らしいです。今日のご本の中にも8ページに書かれていましたね、一中節との関係が。そうです、そうです。このね、出光さんが書いてくださってます。一中節と出光佐三さんの関係ね。この、小林金、ここには出てないな、都一中の母、はい。十世都一中の母じゃない、仙台一中の母がまた同じ金って言うんですけどね、その人は小林金っていう名前なんですけど、はい。はい。この新喜楽のおかみさんっていうのは、十世都一中のお母さんなんですね。ああ、そうなんですで、ね。十世都一中の新喜楽っていうか、料亭喜楽というのをやってたんですね。それで息子さんが、まあ、壊れて、一中節の創建になってしまったので、もう料亭は息子に継がせることができないので、木村作という方にお願いして、この方は喜作という確か料亭をやってたんですけど、その方にお願いして、気楽を受け継いでもらって、新気楽としてこの地に会議をしたと。一中節ともとても縁が深いんですね、新気楽さん。まあ、金田中さんの岡添さんが、正樹にお弟子さんになってくださってるから、僕はどうしても、今、会をやらせていただいたりね、金田中さんのが、ご縁が、今の私の代ではご縁が深いですと、深いんですけど、今のこの、新喜楽の社長の、鎌田聡さんっていう方が、その、今のお花の家元でもあるんですけど、そちらも非常に好意的にそういうご縁があるから、ただ金田中さんにちょっとご遠慮しながら、金田中さんにお話を通して、今度こっちでやらせて、いいじゃないですか、どうぞどうぞっていうことで、ちゃんと話も通してあるので、安心して、ここでやるということになりました。で、これも、今回成功すればですね、まあ、間違いなく成功すると思いますから、また継続していろんな形で、やっていけると思いますので、またぜひ皆さんいらしていただければと思います。
小森さんも毎回踊ってもらわなきゃ。よろしくお願いします。どんどんなんか進化していく YouTube して感じですなんかね、これも本当にね。いいですね。どういうところにひょうたんからこあ、るみたいな。そうですね。今日もポッドキャストの方のね、方々、ボディビルの方々いらっしゃってましたよね。ポッドキャストで第2弾が来週水曜日はい。ですよね。ポッドキャストの配信もなんかやっていただくことになって、まあ、やっていただくっていうか、もともとしていらっしゃるところに僕がゲストとして呼ばれて、喋りすぎたんで1回で収まらなくて2回に分けてということになりました。ひろみさんが検索してくださって、ポッドキャスト都一中でも一番最初に出てくるってそうで検すか。索すれば、そうですか。いや、じゃあぜひ皆さん、簡単に聞くことができます。まあ、歩きながらでもね、電車の中でも、車の中でも聞けますので、お願いします。で第2弾が来週の水曜日で、はい。なんかおっしゃってたのが、やっぱり海外の方にどうなんかお伝えしていくかみたいな内容になってますっておっしゃってそうですね。後半は海外の方への、海外での講演した経験とかを話してます。ので、ぜひ楽しみにしております。失礼しました。はい。ですね、今日がですね、4月26日、夏の羽衣一中節と時わずで聞かせていただいたんですけれども、次回が5月30日ですね。なんかあれですよね、5月30日はちょっと企画があるんですよ。ちょっとサプライズがちょっと楽しみに何が起きるかわからないですけど、なんかぜひサプライズがあります。なので、早めにご予約。ぜひぜひ。私もちょっと早めにちょっと。今回も非常に大勢の方が見て、来てくださったので、今日すごかったですね。溢れるばかりになってしまって、ちょっと、定員オーバー気味で。皆さんとても楽しまれていて。はい。盛り上がりました。あとなんかね、皆さんのお話につながりとかが本当に一中効果ではないですけど、自然と集まってくるんでしょうかね。思わぬ縁ご縁があってね、今日初めて来た方のご主人がずっと来てる方の、同窓生だったとかね、高校の同窓生だったとか、そういう話が出てきて面白い話ですね。もうまさしく、都一中シンポジオンのサロンですね、本当に。そうですね、本当にいいサロン、まさに金サロンになって、まあ、僕はいつも思うんですけど、このシンポジオンが、6時半、6時からお客さん見えて、大体9時ぐらい、9時とかぐらいまでその間ずっと僕はもう、この楽しい時間を作る、楽しい時間をお過ごしいただくっていうのがもう、これが、もう、音楽っていうのはやっぱり楽しい時間を提供するっていうか、作るっていう部分だと思ってますので、これ全部僕にとってはもう6時から9時までが全部演奏のつもりでね、即興演奏のつもりで。はい。いつも本当に今日の津田北太のね、紛争もそうですけど、いつも本当に小山さんにね、素晴らしいお持ちいただいてね、これで空間がもう全然違うのが、毎回ね、また絵によって違いますから、それも。今日はね、だから私が行けなかったので、ケリーさんたちに説明してもらって。そう、ケリーさんの説明も素晴らしかったですよ。いろいろご自身で調べてくれる。ちょっといろいろ、いつも小川さんといつもどう喋ろうかっていつもでも、今日の説明もあるとね、この、書の意味が、価値がよく分かってくるし。でも、なんとも言えない、やっぱりいつもそう思いますけど、この空間を支配するっていうのは言い方が悪いな。空間の空気を作りますね、美術はね。本当そうですね。これかけるものによって全然空間が違ってきちゃう。おっしゃる通りですよね。だからそれが日本のものなんでしょうね。そうですね。ヨーロッパのね、いろんなオタクってたくさんかけちゃうじゃないですか、部屋に。そうですよね。いっぱい持ってるんだけど、1点しかかけないっていう。これいっぱい壁中にぶら下げちゃったらどうにもなんないので、そこがなんか、逆に。掛け軸自体が
やっぱりそのパネかけられるもんなんで、来る方にね、合わせてっていう文化があるんで、ただやっぱりヨーロッパはね、こう、富の象徴というか、こんなに持ってますって見せるっていう文化もあるんで、それの違いですそうよね。違いますよね。やっぱり日本人は奥ゆかしいんだなと思いますね。で、これ巻いてしまえるっていうのはすごい、まあこれはもちろん中国からでしょうけども、着物もね、全く平らな、結構まあ重いしかさばるんだけど、全く平らになっちゃう。洋服は立体的にあるから、全く平らにはなる。着物っていうのは本当に折り紙みたいに完全に平らになるので、これもこういう発想と似てるなと思いますね。これ三味線僕はそうです。ちょっと時計の先生のお顔とそうですね右側が時計の三味線重なっちゃっで、右側っていうか右手で持ってるのがね、左手で持ってるのが中線三味線なんですけど、こうやって見るとほとんど違いは分かりませんけど、音を聞いていただくとね、曲を聴いていただくと、こんなに違うんだっていう。全然違いましたね。今日本当に贅沢でしたね。お三味線の一節のその波が寄せてはこう返すみたいなところと、はい。空想の風がもう感じられて、私も本当に、この空間がなんか風と波の音で素敵だなと思って聞いてました。これはね、日本文化のいいとこだなと思いながら。そうですね。やっぱりそういうなんかデリケートな感性っていうか、やっぱり自然に恵まれてますもんね、日本はね、自然環境にね。やっぱり、僕は、まあ、いや、自然は克服しなければいけないものっていう考え方がどっか、海外、そういうね、過酷な自然のところはあるかもしれないけど、日本っていうのは自然の中に生かされているっていうか、だからやっぱりこれからの地球を救うのはその考え方だと思いますよね。地球の邪魔しないっていうかね、地球のあるままにそこに置いていただいてるっていう感覚でいさしていただくっていうのがまさに本当、根に、草のように根に張ってるけれども、風にこう吹かれるっていうところがありますね。そうですね、風に、なびく。なびく、そうです。なびくです。流されるわけではなく、しっかり根を張ってるんですけれども、そうですね。でも逆らわないですね。風なびいてこっちに行くけど、こっち風に通るよ非常に日本的だなと思います。獅子王の来月やる写経でも獅子王、ゲニア、獅子王の、勢いなびかぬ草木もなきと。獅子の勢いになびかぬ草木もないという歌詞も出てきますからね。なびくんですね。なびくんです。いいですね。こうしなやかな感じがあっていいです。あと5分しかないですけど、まあちょっと奈良のお話にしましょうか。行ってらしたんですね。はい。そうなんですよ。せっかく奈良に行ったので、皆さん、共有できるお話があればなと思ったんですけど、また続きは来週で。そうですね。この3つ、東大寺の階段院の四天王立像と、新薬師寺の十二神将と、興福寺の阿修羅って、もうこの、何をもう限られた時間で何見たいかって言ったら、もうこの3つみたいな感じだったので、それだけをちょっとスポット当ててみたんですけど、なんか仏教美術的にはもう写実が完成したという時代らしいんですね、美術史的に。で、今回回ったのが、新薬師寺がちょっと離れていて、で、興福寺がここ、ほとんど近鉄の奈良駅の近くですね。で、東大寺がちょっと歩いたこの辺りっていう感じで、平城京はこういう状態なので。京都よりも歩いて行ける範囲にいっぱいあるんで、なんかすごい実は楽しかったですね。奈良ってなかなか面白い。そうですね。駅で一駅ぐらいしかない感じですかね。どうでしょう。そんなもんですよね。そうですね。普通にだからもうね、東大寺も奈良の大仏さんなんて本当に立派なもんで、サイズ感と雰囲気に圧倒されますね。なんかね。
またね、特にやっぱり昔見て時代がね、た人もい京ますけど、都より前の、あの頃はやっぱその大きさとこうあれでね、象徴みたいなところがあって作ったっていうのは意味がわかりますようんうね。ん。そうですね。もう奈良の山のね、間にこの、東大寺がドカーンってあると、おおみたいな、こう、やっぱりちょっと悠久の里っていうのはなんか雰囲気ありますよね。だから創建当時はもっとこれよりも巨大だったんですよね。あ、それで、そうなんですか。源平の合戦の時に、平のあ、一重回、衡がね、一回焼焼いてしかまっれてるんですて、よね。そうで焼かす、れて、そうでした。それを、これの東大寺の建立のために、その勧進をして歩くのが、勧進帳なんですよ。その勧進帳が勧進帳。芝居の勧進帳。あああ、東大寺なる建立、ほど。東大寺が焼けてしまってという。写真あるかもな。あ、そうですね。でもこう焼けちゃっ今でも、て、やはり現状大できいですよね。もものすごい大きいですよね。これはちっちゃく見えますけどね、これは。うんうんでも大うん。きいです。うん、この鎌倉14の大メートル。仏と奈良の大仏は、あれが違うんですよね、手がね。鎌ああ、倉そうはこういうなんですか。ふうに組んでる。そうですね、そうでうんうすね。ん確かに。武者那仏っていうのが、そう、うん。うん。確かに。で、いろいろあるんですけどね、時間もないので、いや、一つだけ、奈良の話もゆっくり。そうですね。二つあって、その塑像っていうのが粘土をそのままガーってくっつけて、で上から、うん。いろいろこう飾るっていう作り方と、あとは、うん。中を空洞にするっていう二つの作り方があるらしくて、うん。で、今回は、見た感じでわかるんですけども、粘土をこうつなぎ合わせたのは子供の粘土細工みたいにこう分厚くなっているものうと、アシラん。ゾウみたいにこうちょっとこう薄い感じがう出てるっん。ていうのが、それがなんか美術的にはまあでもとにかくやっぱり日本の仏像の表情がいいですね。表情がね。うこれですね。ん。じゃあこれは、素晴らしい。粘土をこううん。まずこう固めてから成形していったっていう感じで。なんかこういう怖い人いたなみたいな、いるよううな、みんなこの今ガキでもいそうなを踏みつけ顔しててるんですよね。うんそうですね。だからこの写実っていうのがそういうことで、こういう人いたんだろうな、みたいなのがありますよね。可愛いんですよ、こわも結構。てのなんかいたんでしょガキとかが、こうなんか、うん。すごい、これとかも、踏まこのれてるみたい四天王っていうのは、まあね、な。はい。誰かの四天王というか、サンバカラスとか読むと同じでね、そうですう。うね。ん。守ってくれる、あれそうですね。ですよね。なんかこう、方位が決まってるんですよね。それぞれ四方の。どこを守ってるかっていうのが。うん。はい、ちょうど時間になってるので、また奈良は時はい。間があったまた時のおぜひ話を、奈良もはい、行きたいで先すね。生のお話もお聞きしたいと思います。はい。はい、ではご挨拶させていただきます。金曜深夜の座談会、江戸時代の音楽一中節、日本の音楽から日本文化まで、一中節宗家一中先生と語る心と頭脳時間。また来週の金曜日にお会いいたしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんありがとうございありがとうございます。ました。